今までもずっと一番になったことがないんですよ、はい、なのでもうここで一番にならないでいつ一番になるんだっていう感じなので、はい、まあ、柔道を私やってたんですけど、あと一歩で全国大会出れないとか、あと少しのところで負けるとかっていうことが結構あったので、なかなかチャンスが巡ってこなかったので、やっと来たっていう感じですね。期待していただいて大丈夫です。今までもずっと彩香ロックで勝ってきたので、今回も彩香ロックで決めようと思ってます。もうあの形になったら絶対逃げられないと思います。そこまでの器用じゃないんで、彼女がだからこれに向けてやり込んできたことが、まあ、こういうふうに発揮されればいいなと思います。手首掴んで、足に挟んでちゃんと、おい、ダンプして、ダンプして自信はあります。ただこれだけじゃないのになっていうのは思いますね、自分では。もう見ててくださいっていう感じです。One Women's Strawweight World Champion, Song Jing Nan. I think that Chong is going double up on the jab.The punching panda! Angela's in trouble! Angela's in trouble! It's over! It's over! It's good night, Irene! That was the plan! バリバリに殴ってくるなっていう感じですね。ストレートなんですけど、ちょっとフック気味というか、オーバーハンド気味というか、振ってくる打撃がすごく強いんだろうなっていうのは見ててわかりますね。女子では珍しくて KO が多い選手なので、すごい強いな、かっこいいなっていうふうに思ってました。我说的他的有一项加击步尖锁真的是非常的强，但是我要让他在我身上用不到这个效果，让他尝试一下什么叫 KO， 什么叫雄竞男士 KO。 三浦，我打的就是你。5ラウンドあるので、ジンナー選手は KO するって言ってますけど、私はもうあのドロットロな試合にしてあげようかな、ドロットロな試合にしてあげようかなっていうふうに思ってます。沼にはまっていくような感じだと思います。引きずり込もうかなっていうふうに思ってます。彼女にしてみればもうやっとかみたいな感じだと思います。ついに来たっていう感じですけど、そんななんか気負ってる感じはないですね。すごい今回いろいろ引き出しが増えたので、あとはタイトルマッチが半年間伸びたっていうのもあって、もういろんなことをやってきたので、それがどれだけ出るか楽しみです。 Nobody can touch her at strawweight.確実に私は殴られると思います。殴られても前に出続けようと思ってます。一番になってベルトを取ります。